おにぎりを作ろう、イエーイというわけで、おにぎりを作ります。おにぎりっていうのはね、まあ子供の頃皆さんが遠足で食べた思い出もあると思いますし、自分で握った思いもあると思います。私はですね、自分で握ったことなんて一回もありません。なので、その雰囲気を今日は味わおうと思います。じゃあ行こう。あなたはこれからおにぎりを作ろうとしています。表示される選択肢を選んで好きなおにぎりを作ってください。一番上を選んでもループします。あ、了解です。はい、何をしよう。なるほどね、具材をそのまま何もしない。もう米は握ったんだってか。米はもう三角形に握ったんだね。じゃあ具材入れるか。具材をこれ匂いがしに食べるってなんやねん。具材を食べる。これ匂いがしに食べるって何。じゃあ入れる。何を。ああ、俺ね、イクラが好きっすね。でも、おにぎりにイクラ？いや、でも、ありだな。イクラにします。他にも入れる？じゃあ、入れないにしてみるか。イクラおにぎり。イクラおにぎりが完成した。ちょっとお高いイクラを、みっちり詰めて贅沢に。口の中でプチプチ弾け広がる塩気ぴったり。あなたは、イクラおにぎりを美味しく食べた。ごちそうさまでした。おしまい。おー！なるほどね。二つ入れてみるとどうなるんだろう。梅と、昆布。梅昆布。具沢山おにぎりが完成したになるんだ。あ、なるほどね。具沢山にするんだ。大好きな具がいっぱい入った贅沢な一品。どこにかじりついても美味しい。あなたは具沢山おにぎりを美味しく食べた。なるほどね。ごちそうさまでした。おしまい。じゃあ具材を梅だけにします。梅おにぎりが完成した。程よい塩気に程よい酸味。種は抜いておいたので虫に食べていられる。あなたは梅おにぎりを美味しく食べた。ごちそうさまでした。うん、なるほどね。他も見よう。昆布おにぎりが完成した。甘辛い佃煮の味わいが口いっぱいに広がる。味の濃さが米と相性抜群。食べるのが止まらない。あなたは昆布おにぎりを美味しく食べた。なるほどね。ごちそうさまでした。鮭おにぎりが完成した。切り身でリッチに、フレークでもよし。ごま塩で握ったおにぎりとより美味しいかも。あなたは鮭おにぎりを美味しく食べた。ごちそうさまでした。ツナマヨおにぎり、みんな大好きだよね、これ。コンビニでもさ、一番売れ高が高いって言われるツナマヨですね。ツナ缶とマヨネーズで手軽に、洗い物が少し大変。からしや胡椒を混ぜてもいいかもしれない。ね、みんな好きだよね、ツナマヨおにぎり。俺そんなでもないけど。さて、ここから、どうしようかな。何をしよう。まあ、おにぎりだけでも別に食えるからな。塩おにぎりっていうのは普通にあるからね。何もしない。何もしない？何もしない。何もしなかった。何もする必要がないからだ。え？おにぎりを作ったらこれで。何も変わらない。黙って立ちて空は青いし、雲は白いのだ。あなたは何もしなかった。はははははは。いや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 。無じゃねえかよ。すべてにおいて無だったぞ今。じゃあ具材をね、食べます。あなたは具材を食べてしまった。作っとる途中にな。作ってる途中に食べたわ。具材に魅了され、その誘惑に負けた。しかし、なんていうことはない。どうせ胃に入れば同じなのだ。米に入れようが先に食べてしまうのが同じだ。あなたの目の前には時間の経過で艶を失ったおにぎりが寂しそうに佇んでいた。おにぎりの気持ちになって考えてあげてよね、ほんで。具材食べたら。具材食べたら、そらそう思うわな。うん。じゃあ、具材を、これ見よがしに食べる。さあ、じゃあ入れると見せかけて食べる。
あなたはおにぎり見せつけるように、その中に入れるはずの具材をもしばった。おにぎりは何も言わないことをいいことに。次から次へと具材を口に入れる。あなたは酔いに浸って高笑いした。俺じゃん。高笑いとか俺じゃん。おにぎりが悔しげに転がってんのはあざ笑った。何無機物やからってひどいな。あなたはふと気がついた。自分の体が全く動かないことに。目は開かないというより、初めから視覚というものがないかのようであった。ふと、あなたは持ち上げられた。ふっ！そして脳天を噛みちぎられた。痛みはなく、ただ失ったという感覚だけが体を伝わっていく。少しずつ、少しずつ。やがて、体のほとんどを失ったあなたは、自分に起きた異変に気がついた。あなたはおにぎりになっていた。最後の一口で生温かい感覚に包まれ、バラバラに噛み砕かれていく。あなたは何が何だかわからないまま、胃液の海へ落ちていった。走馬灯らしきものを見合いまま、ただなぜかあの悔しそうなおにぎりが、脳裏に強烈に焼き付いていた。ごちそうさまでした。急にホラーが出てきたんやけど目がムーって、目ギュって出てきたぞ、お前。あの目だけで変わっちまった。じゃあ具材を入れ、もう具材ルート終わった。何もしないもん終わった。そのままって何？あ、塩結びかー。やっぱり塩結びが合っちゃったんだね。最後にとんでもないのを引いちゃったわ。やっぱ最後は俺は塩結び好きだもん。うん。やっぱ、入れ替わってんのって怖いね。